スプリットを使用するためには、まずスマートウォレットアプリの最新バージョンをお持ちであることを確認し、持っていない場合はアプリを更新する必要があります。アプリストアにアクセスして、検索バーにスマートウォレットと入力し、更新ボタンを押してください。また、報酬を受け取るためには、お持ちのウォレットをアクティブ化する必要があります。アクティブ化するには、バランスにスマートコインがある必要があります。アクティブ化には1つのコインが十分ですが、スプリットコントラクトの実行にはスマートコインが必要なため、成功するスプリッティングを行うためには、十分なスマートコインを保有することをお勧めします。では、アプリが最新バージョンであることと、バランスにスマートコインがあることを確認して、ウォレットを開いてください。所有しているトークンに応じて、スプリット、または U-Splitをクリックしてください。残高と取引履歴に関する詳細情報が表示される画面が開きます。スプリッティングに参加するには、スプリッティングボタンをクリックします。このボタンは残高のすぐ下にあります。スプリッティングにはスマートコインがバランスに十分にあることに注意してください。スプリットコントラクトの実行にはスマートコインが必要です。バランスに十分なスマートコインがない場合は、バランスを補充するように求められます。バランスに十分なコインがある場合、スプリッティングの現在のステータス情報が表示される画面が開きます。開いた画面には次のような情報が表示されます。My Splits、バランスのスプリットトークンの数量。Total Supply Splits はブロックチェーン上のスプリットトークンの総数です。Daily Reward はスプリットトークンの保有者に割り当てられるウルティマトークンの日々の数量。カレントブロックは現在のブロックを表示します。ファイナルブロックは現在のハルビング期間の最後のブロックを表示します。My Estimated Reward はスプリッティングに参加できるすべてのスプリットに対する報酬の予想値です。注意事項として、お使いのアドレスにトークンが届いてから24時間未満の場合、報酬を要求することはできません。スプリッティングの準備ができているトークンを確認するには、My Splits をタップし、Split Details というセクションに移動してください。報酬を受け取る準備が整っているトークンと、そうでないトークンが表示されます。報酬を要求することは可能ですが、24時間以上のスプリットにのみ報酬が付与されます。報酬を要求した後、すべてのスプリットトークンのエイジがリセットされます。すべてのトークンが準備できていることを確認したら、スプリッティングセクションに戻り、画面左上の矢印をタップして、クレームリワードボタンを押して、報酬を要求してください。確認画面が表示されます。スマートの手数料についての警告に注意してください。最大で100スマートになります。バランスにスマートが不足している場合は、要求した報酬が契約のエネルギー不足のために、ブロックチェーンによって実行されない場合があります。そのため、スマートのバランスを十分に補充することをお勧めします。では、ウォレットに十分なスマートコインがあることを確認し、製品の利用条件に同意するチェックボックスをオンにして、コンファームボタンを押してください。完了です。補充を正常に要求しました。OK ボタンをクリックするだけで、ウルティマトークンの画面が開き、補充を確認できます。最後に、製品を使用する際に知っておくべきルールについて注意してください。スプリットトークンの任意の送信トランザクション、100分の1であっても、すべてのトークンのエイジをリセットします。ウォレットに異なる時期に受け取ったスプリットトークンがある場合、報酬を受け取る準備ができる時期も異なります。スプリットトークンの最小エイジは24時間ですので、報酬を要求する際には、報酬を受け取る準備ができていない24時間未満のトークンもリセットされます。毎日スプリッティングに参加して報酬を要求するのを忘れないでください。成功を祈っています。ご質問がある場合はサポートにお問い合わせいただき、喜んでお手伝いいたします。